ある日、ふと写真の中の自分を見た。少し重くて、少し疲れた顔をしていた。そうだ、本当の自分に会いに行こう。顎の脂肪、太もも、お腹の脂肪、一つずつ落としていこう。오랜 기간 천천히 살이 쪘기 때문에 스스로 감을 찾게끔 유도를 할 거고 생활 습관부터 이렇게 고쳐 나갈 계획입니다. 絶対に大好きなミエルと全身写真を撮るんだ。友達と綺麗な服を着て街を歩き、そしてもう一度自分を愛するんだ。